こんにちは、すみれです。お待たせしました。今日はアワーグラスから出ているアンビエントライティングブロンザー、こちら2020年の11月現在全部で4色展開をしています。今回の動画ではそれらすべての色味の紹介、おまけにアワーグラスから出ているパレット、パレットの中にしか入っていないブロンザーの色味もあるので、そういったものをね、色の紹介と単色売りしているものの色味の比較などもしていきたいと思います。そしてブラシ、アワーグラスからね、いくつか出ているブラシ私も少し持っているんですが、こういったブラシで、ね、それぞれについてお話ししていきたいと思うのと、あとはこれらのブラシ以外で私がこのアンビエントライティングブロンザーと一緒に使うことが好きなブラシなどもお話ししたいと思います。最後に、私のチャンネルをご覧になってくださっている方々からいくつかこの製品についてご質問いただいていたりもするので、そういったご質問などにもお答えしながらいろいろと話していきたいなと思います。ということで、早速商品について見ていきたいと思います。このアンビエントライティングブロンザー、こちらの商品はアンビエントライティングパウダーがあると思うんですが、そのパウダーとブロンザーの色がマーブル状になって一緒になっているんですね。なのでアンビエントライティングブロンザーと言います。で、サイズについてはフルサイズのものでね、こちらで4色展開してるんですが、この中でね、3色だけミニサイズでも購入することができます。最近アワーグラスの公式サイトで日本にも発送するようになりました。なのでもう直接今はね、アワーグラスの公式サイトからいろいろと購入することができます。日本への送料は13,100円以上購入すると無料になります。まずこのアンビエントライティングブロンザーというのは、結構ブロンザーでね、ものによっても変わってくるんですが、マットのものとかを使ったりすると結構こののっぺりとしてしまったりとか、平面的な印象になってしまったりすることがあると思うんですが、アワーグラスはフォトルミネッセントテクノロジーというものを採用していて、光の当たり方で肌の見える質感を変えてみせたりとか、立体感があるように演出してくれたりとか、すごくね、質感がとても良いものになっています。なのでぜひね、まずこの動画を見る前にアワーグラスのアンビエントライティングパウダー、そちらの動画をぜひ見ていただきたいと思います。というのも、一緒に入っているパウダーによっても見え方も少しね、変わってくるところもあるので、それらは後ほど一つ一つねお見せしたいと思います。そしてこのブロンザーにおいてはイタリア製、全部でフルサイズのものは 11g 入っています。価格においてはアワーグラスの公式サイトで2020年の11月現在、このフルサイズは6100円になっています。一方ミニサイズ、こちらがミニサイズになるんですが、ミニサイズはアワーグラスの公式サイトで3100円で購入ができます。なのでちょうど半分ぐらいの値段なんですが、ただフルサイズは 11g、 ミニサイズは 1.3g なんですね。なのでミニサイズの方がかなりね、割高感はあるかなと思います。だってこれ3100円で2倍にしたら6200円ですよね。容量 1.3g、 2倍で 2.6g じゃなくて 11g 入ってるわけなんですね。しかも6100円、ちょっと安い、まあ、なのでフルサイズの方がね、断然お得感はあるんですが、ほんのちょっと試したいとか旅行に持ってきたいっていった方はこのサイズもとってもいいかなと思います。それでは4色展開しているもの、1色ずつご説明していきたいと思います。早速この4色の色味ご紹介していきたいと思います。こちらがルミネスブロンズライトの色味、こちらにね載っているんですが、左側にあるこの色味、これに関してはここにね一緒に混ざっているのがこのアンビエントライティングパウダーのルミネスライトの色味、これが入っているんですが、これ単色で見るとこのね左側のこの色味になるんですね。これとこのブロンズの色が混ざったものがこちらになります。なのでこちらのルミネスブロンズライトの色味というのは、このね色味とブロンズの色が合わさってマーブル状になって合わさっていて、こういった見え方をしてくれるんです。そしてこちらのルミネスライトに関してはアンビエントライティングパウダーの中で唯一ね、細かな、本当にちょっとよくわからないんですけど、細かなねラメ感が入ってるようなものになるんですね。ただ本当に細かくて、実際肌に溶け込むような見え方をするので、本当ね細かいのが見えてわかるかなと思うんですが、ラメラメしてるわけではなくて、すごくね綺麗な感じで出てくれます。なのでちょっとねブロンズの方にも少しね、そういった輝きっていうのがほんのりあるのがご確認いただけますでしょうか。
ね、こういった見え方をしてくれます。で、今それぞれ指でつけているのでちょっと見え方としてはね、強めに色は出ていると思います。ただこれをね、ブラシでつけてあげたりとかするとこれがもっとふんわりと肌に溶け込んでいくので、色白の方とかっていうのが基本的にはおすすめになってると思います。まあ、中間ぐらいの肌の方、ミディアムトーンぐらいの方になると少しね、物足りなさを感じる方もいらっしゃるかもしれないんですが、上からね、ちょっと突板のような形でブロンザーのね、他に使っているブロンザーの上にかけてあげるにはすごくね、ちょうどいい色だったりもするので、まあ、自分の使いたい用途によって色味もね、選べるかなと思います。ということで、最初の色味がルミネスブロンズライト、このシャンパンパールの色味のね、ルミネスライトが混ざった、そんなブロンザーの色味でした。そして次がラディエントブロンズライトの色味、こちらのブロンザーになりますが、一緒に入っているアンビエントライティングパウダー、これは私がね、ここの3色パレットの方で持っているここのね、ラディエントライトの色味、これと一緒に混ざっているんですね。なのでそれぞれ色味をお見せしたいと思います。こちらになります。まず左側にあるもの、これは夏のね、輝きとかを演出するためのゴールデンベージュパウダーのラディエントライトというアンビエントライティングパウダーの中では一番ね、暗めな色になるんですが、こういったね、色ですね、この色味がこの中に一緒にマーブル状で入っています。そして手に取るとね、こういった形になるんですが、いかがでしょうか。すごくね、温かみのあるブロンズのシェードになっていると思います。やっぱりブロンザーっていうのは自然のね、日焼けした肌、日焼けすると自然に肌が赤くなるので、そういったね、自然な日焼け肌を演出するためのものなので、この適度なね、この輝きもあって、すごくね、ブロンザーには適しているなと思います。で、これは本当にね、好みになってくるんですが、私の場合はね、これをしっかりとつけてしまうと少しね、赤みを感じるので、私の場合はね、ブラシでちょっと工夫をしたりしていて好きな仕上がりにしているので、後ほどそれはお話ししたいと思いますが、こちらの色味に関しては肌のね、スキントーンがミディアムとかディープとか、その中間ぐらいのね、そういった方々におすすめされているような色味でもあります。で、こういった温かみのあるブロンザーの色味ですね。これがラディエントブロンズライトの色味です。続いて、ディフューズドブロンズライト。この色味についてお見せしたいと思います。で、こちらは私はミニサイズで持っていて、これが 1.3g 入っています。で、ここに入っているね、この色味なんですけども、アンビエントライティングパウダーのディフューズドライト。この色がね、入っているんですね。で、これはすごくね、淡いクリームイエローのね、そういった淡い色味になっているんですが、こちらにそれが入っています。それぞれ色をお見せするとこちらになります。この左側にあるものがアンビエントライティングパウダーのディフューストライトの色味、柔らかい光の光線をね、演出するようなすごくね、淡い黄色のね、クリーム色のそういったものになっています。こういった見え方すごく綺麗じゃないですか。やっぱり塗っているところにね、フィルターがかかったようなね、綺麗な見え方をしてくれるんですね。で、この色味っていうのがここにね、入っているんです。で、これ指でね、乗せたものがこういった見え方をするんですが、最初の2つに比べるとね、少しオレンジ味は減ったような、もう少し焦げ茶というか赤みの方が強いかなといった印象があったりしますが、このアワーグラスのブロンザーの中ではね、クールトーンのブロンザーになっています。私の場合は例えばラディエントブロンズライトの色味を肌にのせた時っていうのは結構しっかりのせると赤みを感じるって言いましたが、どちらかというとオレンジ味があるような赤みを感じていました。で、これに関してはオレンジ味がないような純粋な赤みというか、やっぱりね、このブロンザーなのでそういった赤み、クールトーンでもそういったものを少しね、私は個人的に感じたりはしましたが、のせ方でもね、すごく綺麗に使えると思うので、色味としてはだいたいライトからミディアムのスキントーンの方におすすめをされているようなものになります。最初ね、アワーグラスではルミネスブロンズライト、そしてラディエントブロンズライトの2色が主にアワーグラスのブロンザーとして販売されていたんですね。で、その後にこのディフューストライトが販売されました。まあ、その時はやっとアワーグラスからクールタイプのブロンザーが出たということで、すごくこれはね、大人気だったりもしたんですが、色としてはね、こんな感じになっています。そして最後にこちらのヌードブロンズライト、アワーグラスから出たブロンザーの中で一番新しく出た色味になっています。そして2020年の11月現在、こ
このヌードブロンズライトの色味においてはフルサイズのみ販売をしていて、ミニサイズの取り扱いがまだありません。まあ、多分今後出てくるんじゃないかなとは思うんですが、今ねこの時点で購入されたい方っていうのはフルサイズの購入になるかと思います。そしてこちらの色味に関しては、この一緒に使われている色味のねアンビエントライティングパウダーっていうのは単色とかパレットの中ではね販売をしていないんですね。なので私もこういったねパウダーとかアンビエントライティングパウダーもね全色すべて持っているんですが、まあ、そういった中には入っていないので比較としてね一緒にお見せすることはできないんですが、まずこのブロンザーの色味をお見せしたいと思います。こちらになります。こちらがヌードブロンズライトの色味になりますね。スキントーンとしてはライトからミディアムの、ね、スキントーンに最適とされていて、すごくね透明感のあるようなほんのりとね柔らかな温かみっていうのを演出するためのものになっていますが、すごくね使いやすい色味ではあるかなと思います。こういった感じになりますね。このねミニサイズがあったら本当にいいなと思うんですが、多分これから出てきてくれるんじゃないかなと思いますが、これがね今2020年の11月現在で全てのアンビエントライティングブロンザーの色味になります。いかがでしたか？そして今の全ての色味を比較するとこういった形になります。今紹介した順番で左からルミネスブロンズライト、ラディエントブロンズライト、ディフューストブロンズライト、そしてヌードブロンズライトの色味になります。こういったね感じの見え方をしてくれます。今が自然光のところですね。室内で自然光の見え方をしています。せっかくなので蛍光灯の光の元に持って行ってみますね。これが明るい蛍光灯のね元になります。この最初のルミネスブロンズライトとラディエントブロンズライト、やっぱりこの輝き細かくあると思います。特に一番左側のルミネスブロンズライトに関しては、もともとねルミネスライトのアンビエントライティングパウダーがね細かいラメ感が入ってるって言いましたが、こういうことなんですね。これがねすごくブロンザーにも反映されて、光が当たるとすごくね細かな輝きっていうのも見えてくれます。で隣のラディエントブロンザーもね細かいラメ感っていうのがありますよね。そしてヌードブロンザーはねこのラメ感が少ない印象があります。いかがですか？ほとんど感じられないんじゃないかなと思います。まあ、なのでこういったね見え方の違い、やっぱり左の2つがオレンジ味で、その隣が少し赤め、そして一番右側がしっかりとヌードのね色味といった印象があったりします。こんな感じになります。これらが単色の色のご説明だったんですが、あとはねすごく人気のアンロックトタイプ、このパレットに入っているもののブロンザー、4色パレットに入っているのも同じ色味になっているんですが、こちらの色の紹介もしていきたいと思います。こちらの右上にあるものがアンロックトタイプに、ね、入っているブロンザーになっています。色味としては3番なのでブロンザーゴールデンブロンズライトの色味になります。いいですね、ゴールデンブロンズライトということで、色味を早速見ていきたいと思います。こちらになります。こういったね感じでほんのりとゴールドのラメ感があるのがお分かりいただけますか？でね、これ私最初実はねこのゴールドのラメ感っていうのは気づいていなかったんです。まあ、そのぐらいね肌に溶け込んでいるっていうのもあるんだけど、このパンの見た感じだとラメ感そんなにね感じなかったんですね。なので最初ここに合ってるハイライトが飛んじゃったのかなと思ったんだけども、みんなこれ綺麗に拭いてティッシュでも表面拭き取って、それでね指に取ってみたんですけど、でそれでもやっぱり塗ってる部分ね細かいラメ感があるので、あこれラメ感あったんだなと思ってね、本当にねちょっと見パッと見気づかないような感じなんですね。ただほんのりね綺麗なラメ感っていうのが入っています。色味としてはねこういった感じで、本当に単色で欲しい人いっぱいいらっしゃるんじゃないかなって私も含めて思うんですね。ただ残念ながらねまだ単色では出ていないんですが、パレットの中ではねもう何回も戻って出てきてくれているので、この色味っていうのもねすごく大人気でアンロクトパレット戻ってきてくれたんだけども、2020年のねまたホリデーのコレクションの中にまたこのね色味っていうのが大人気なだけにあってまた戻ってきてくれたんですね。でこれ他の動画でねまた出していますけど、
ども、なのでそういったねパレット、4色パレットでも6色パレットでもそれぞれにねこの色味が入っているので、そちらをね私だったら購入するかなと思うんですが、とにかくねすごくいい色だなと思いますね。まあ好みはいろいろとありますが、これもねライトミディアムトーンぐらいの方で使用いただけるかと思います。あとはねここのね2色、これはねアンビエントライティングパウダーでフィニッシングパウダーなんだけど、この2つを混ぜて使ってあげてもすごく綺麗なので、ちょっと今混ぜたものも装置してみますね。今左側にのせたんですけど、このね2つをちょっと混ぜて左側にのせてみました。これ単色のみだとこの右側の感じね、こういった感じ、少しねこの柔らかくなる感じですよね。アンビエントライティングパウダーはねすごくつけ心地が軽かったりもするので、なのでパレットもねすごくいろいろ使えるので、上からつけたりとかね混ぜてあげたりとかするのもすごくね使いやすいかと思います、まあ、なので色味としてはこのね6色パレットに入っているアンロクトタイプのね色味のブロンザー、このゴールデンブロンザーに関してはこういった色味の見え方をしてくれます。ということでいかがでしたか。アワーグラスのブロンザー、いろんな色味が出ていて、少しラメ感があるものと、あとはマットタイプのものですね、よく見てみると違いもあったりしました。次にブラシについてお話しします。アワーグラスのブランドっていうのは2020年から完全にヴィーガン、そしてクルエリティフリーで、もう動物実験などもしないし、製品のね製造過程においても一切動物由来のものは使わない、そういったブランドで、あとは商品に使われている成分とかもね肌に良いものをね使っているような、そんなブランドなんですが、なのでアワーグラスから出ているブラシにおいては全て合成毛になっています。合成毛って聞くと安いブラシもねいろいろ合成毛を使っているので、それなのになんでこんなに高いのって思うのかもしれないんですが、アワーグラスの合成毛は非常に毛質がとってもクオリティが高いです。なので例えば動物の毛にアレルギーがある人とか、そういった方っていうのは質の良いアワーグラスのブラシっていうのもおすすめになるかなと思います。私はフェイスブラシの中ではね3つ持っているんですが、ちょっとこれら一本一本お話ししていきたいと思いますね。まず最初にこのブラシ、アンビエントライティングブラシになります。名前の通りアンビエントライティングブロンザーとかアンビエントライティングパウダー、これを全体にね伸ばしてあげるのに使うこともできるんですが、このブラシにおいては私が今まで見る中で一番マルチタスクができるブラシだなって思ってます。まずねしっかりとしたね毛のボリュームがすごくあるんですね。で下がねちょっと細くなっていて、上に行くにあたってねこう広がってるようなタイプなんですけど、とにかくねコンパクトなだけじゃなくていろんな使い方ができるんです。毛質もすごくいいです。で全体にふわーっとのせてあげることもできるし、こういった部分のねこの側面を使ってハイライトに使ってあげることもできるし、ちょっとシャープな感じにしてコントーアーにしてあげることもできるし、全体に払ってあげることもできるし、一本ブラシを持つ一本使いが一番しやすいっていうのはねこのブラシはすごくいいと思います。例えば旅行の時とかあんまりブラシ持ってきたくないって言った時でも、このブラシは個人的におすすめできるかなって思います。で例えばこれはアンビエントライティングパウダーのディフューストライトなんですけども、このねブラシでサイズもねちょうどほら同じぐらいの感じなんですよね。だからこういったもので全体にちょっと取ってあげて、それでこのサッサッてつけてあげることができますよね。全体的に軽くつけてあげることができる。でこっち側もこうねふわっとつけてあげることができる。おでことかもね軽いタッチでつけてあげることができて、肌当たりもとってもいいです。だからね全体に本当につけやすいようなものになっています。買った当時はねそんなにこれ使ってなかったんだけど、時間が経つにつれてねいろいろと使う中でやっぱこれ良さがあるなっていうのは結構気づいたりしています。でこれはアワーグラスの公式サイトで4500円で購入ができます。あとはこのブラシ、両端のねこのタイプになっているものは公式サイトで5400円で購入ができるんですが、このブラシっていうのはこういったパレットとかミニサイズ、このねサイズ感にすごく使いやすくなっています。ちょうどいいサイズ感ですよね。こういったものにサイズ感がとってもいいんですね。こうやってあげたりとか一色取るのにもすごく取りやすいし、腰もあるし肌当たりもとってもいいし色も塗りやすいです。反対側に関してはとんがった感じになっているので、例えばハイライトとかねそういったところにこう当ててのせてあげたりとかすることもできますよね。で例えばこういったチークの色味に関しても結構色がつくんですね。で
私だったら今ブロンザーとハイライトをしているので、その間ぐらいにこういったものを入れてね。でこれも大きすぎないからすごく塗りやすいですね。まあ、なのでこういったパレットの時とかミニパレットとか持ってる方がいらっしゃれば、こういったブラシもね持っててもいいんじゃないかなと思います。まあ、ただ一個言うなれば、この両サイドのブラシってアワーグラスに限らずなんですけど、立ててね収納したい人にとってはちょっと収納しにくいと思うんですよね。あんまりこのブラシの先っぽの毛先の部分を下に入れたくないじゃないですか。なのでこういったタイプのブラシに関しては、使う製品の隣にね一緒に寝せて私は保管したりもしているんですが、ブラシ立てに入れたいっていう人にはあんまり向かないかもしれないですね。ただアンビエントライティングのねこのパレットにはすごくやっぱりそのためにできているものなので、とっても相性はいいので、持っていても損はないと思います。で最後にこのパウダーブラシ、アワーグラスからのパウダーブラシ、これは一番のものになります。これは公式サイトで7700円で売っています。でね、同じ毛質、みんな毛質は同じですごく柔らかいものなんですけど、パウダーとかね全体にこうやってあげてもいいんだけど、結構ねコシがあると思います。だから滑らかでさらっとふわっとのせるっていうよりかはある程度コシがあるので、ただねこうやった時の滑らか具合はすごいですよ。もうシルキーな毛布みたいな感じなんだけど、肌にやった時っていうのはある程度このいい意味の引っかかりっていうのかな、このスルスル滑りすぎないっていうのかな、そういった感じがあるので、結構しっかりとねパウダーはついてくれると思います。なのでさらっとねふわっとやりたい方にとってはちょっとこのブラシは向いてないかもしれないです。あとは重さが結構あります、ここの部分だから。その重さで高級感はあるんだけど、こうやってる時にちょっと重いなって感じる方も中にはいらっしゃるかもしれないですね。でブラシの直径がだいたい5センチぐらいなんですね。なので結構このパウダーにもねいい感じでしっかり入ったりするんですが、これをねまたくるくるって全体にこう乗せてあげてもいいんだけど、私はねこれで乗せるよりもこっちの方が好きだったりします。これはやっぱりちょっと重さもあるし、まあ、この重さがいいって人もいるかもしれないんですが、さーっと乗せたい時にはこれだとちょっと私は重いなって感じたりもするので、あんまりねこれは買っても実はそこまでは使ってないのが正直なとこです。でこのブラシはしっかりとね肌にこうプロダクトが乗せてくれるような感じなんですね。この軽すぎて毛先もね軽くて滑らかなものでもさらって滑るようなものと、粉をしっかりと肌に乗せてくれるようなタイプ、これはね手で言うとねさっていくんじゃなくてこういう感じ、わかります？こうパッていくんじゃなくてこうねしっかりとペターってこうつけてくれるような、さらになおかつ滑らかさがあるような、この例えがいまいちかもしれないんですけど、そういった感じで結構しっかりとねプロダクトをつけてくれるような感じがあります。あとは何もついてないものでこう払ってあげたりとかね、この磨きをかけるような感じで使ってあげるのもいいかなと思います。まあ、ただね正直言っちゃうと、まあ、このブラシに7700円払うんだったら、私だったら他にもう一品アワーグラスの製品買った方がいいかなって思ったりもします。だけどねすっごくいいブラシですよ。ただ重さもあったりするし、まあ、そういったね結構しっかりとつくようなタイプなので、もちろんアワーグラスの製品にとってはすごくいいと思うんですが、あとはね自分の持っている製品どんなものかなっていうのがあって、まあ、それと一緒に使うんだったらっていう基準で選んでもらいたいと思うんですが、まあ、見た目もすごく高級で、まあ、実際高級なんですけどいいブラシにはなります。で私がアワーグラスのブロンザーで絶対使うブラシはね、このマックのスキブラシになるんですね。このブラシ私すごく好きで、アワーグラスのねブロンザー、私はねちょっと赤みを感じたりもするので、もちろんそういった自然な赤みっていうのをね演出するためのものなので、すごく自然で綺麗なんだけど、私はそんなに赤みを出したくないので、特にラディエントブロンザーとか色の濃さは私が好きな感じなんだけど、結構ね普通のブラシでしっかり塗ってしまうと赤みを感じるんですね。だからこういったもので、これね先っぽが好きタイプになってるので拭き方が弱めですよね。なのでこういったもので取ってあげるんです。こういったもので取ってあげて、それでちょっと払ってあげて、あとは上の方からほんのりとこのねくるくるくるっとちょっとね上の方、奥の方ですよねに乗せてあげるような感じで、全体にふわっとしてあげるような乗せ方、そういった塗り方がすごく好きだったりします。だからこのマックのこのタイプのスキブラシは私はすごく好きで、スキブラシって他のブランドからもいろいろ出てると思うんですが、私もねシグマとかで持ってて最近買ったんですけど、見た感じ同じですよね。だけどこのコシが違うんですよね。私の印象だとマックの方がずっとねコシがいい感じであるし、こっちの方がもうちょっとねほらブラシ自体がちょっとふにゃふにゃ曲がっちゃう。マックのはブラシがねそんな曲がんないんですよ。ちゃんと腰があるから、この先っぽのところだけねちゃんとツンとしててくれるような感じだけど、肌当たりはいいんですけど、こっちの方が全体にこの柔らかい感じがあるから
もうちょっとブラシの持ち方回し方とかそういったのを工夫してあげるといい感じに使えるかなと思うんだけど、私は Mac の方慣れてるのでやっぱりこれがいいなと思って、このブラシは他にも本当にいろいろ使えるから、私はねこれもう一本買おうかなと思ってるんですが、まあとにかくもう一回ね反対側でやろうかなと思うんですけど、こう取ってあげるじゃない、取ってあげて、でそれをちょっと払ってあげます。で払ってあげて、それからこのね奥のところにちょっとこうやってね塗ってあげるような感じ。そうするとしっかり塗っても全然多くつきすぎないんですよね。つきすぎないんだけども、でも適度な感じでついてくれて綺麗にブレンドもしてくれる、こういった感じになるので、あとは今ラディエントブロンザーでこの色味を使ったんだけど、アワーグラスじゃないブロンザーを使うとするじゃないですか。アワーグラスじゃないブロンザーを使って、まあ、コントーアーもして、その後に仕上げとしてこれはルミネスブロンザーなんですけど、ちょっとさっきよりは色明るめですよね。あとは取る位置によってこっちの方がねこのアンビエントライティングパウダーが多めに入っているし、こっちの方がブロンザーの色味も入っているするので、なるべくこのぐらいのところを取ってあげて、でそれを全体を混ぜる感じで全体にねこうふわっとかけてあげると、マジックじゃないけど全部が融合してくれる感じで綺麗にね統一感が出たりするので、これいいと思ってこの使い方はね個人的にすごく使ってます。だからアンビエントライティングブロンザーに関して私の場合なんですけど、あんまね一色使いすることはなくて、どっちかというと他のブロンザーと合わせて使ってあげたりとかすることはあったりします。ただナチュラルメイクの時とか、ここに入っているこのブロンザーね、これとかはね単色で使ったりもすることはあるんだけど、もうね塗る場所がないんだけど、鼻のとことかねちょっと横側にやったりとかすると塗る場所がなくて、今鼻の横塗ったりしたんですけど、だけどね色味がそんなに赤々はしてないから、これだったら単色で使ったりすることもあったりするんだけど、うん、ちょっと汚くなった。なので私はねそんなような使い方をしたりもしています。あとはパレットに入っているブロンザーの色味、そして4色パレットのブロンザーの色味もちょっとどれが近いのかっていうのをね比べていこうかなと思います。こちら一番右側にパレットにしか入っていないゴールデンブロンズライトの色味を載せました。いかがですか。このこういった中でもやっぱり微妙なね微差にはなってくるんだけども、右側の方がもう少しクールトーン寄りかなと思います。まあ、全部ねあのブロンザーなのでやっぱり少しオレンジ味とか赤みはあるんですけど、その中でもね右側のゴールデンの方が少しこの焦げ茶というかね、そういった感じもすると思います。まあ、その焦げ茶の感じがこのラディエントブロンザーに入っているものとね近しいものがあるんだけど、ただラディエントブロンザーの方がねもう少し赤みをね感じたりもします。なのでこういったね違いがあるので、まあ同じねこの色が欲しいから単色のどれを買おうかなって言った場合だったら、もう正直言うとやっぱりね使ってみるとどれもみんな違うんですね。なのでこうねみんなそれぞれ似た感じかもしれないんだけど、それぞれつけてみるとねやっぱり違ったね印象とかもあったりするので、一番いいのがもうこの色味に関してはねパレットを買ってしまうのがいいかと思います。っていうのも一緒に入ってる色もねみんな綺麗なので、まあ、買ってね多分後悔はないんじゃないかなとは思いますね。なので単色のものと比べるとねこういった感じになります。そしてねもう一つ別の質問をいただいていて、このパレットに入っている色味も含めて全部のねこのブロンザーにおいてなんですが、これであんまりこのブロンザーすごいねしてるわけじゃなくて、もっと自然に使いたくて、なんならコントーアーでもいけちゃうぐらいな、そんなシェードありますかっていうことだったんですが、でコントーアーでね剣で使えるようなことといった時にもっと正確にお答えすると、どのくらいのねコントーアーの仕上がりをイメージしてるかによってもおすすめっていうのはね変わってくるんですね。例えばしっかりとメリハリをつけたいっていうの場合であれば、ちゃんと影感っていうのを出してあげる必要があるので、色味だけではなく色の質感、影っていうのはキラキラ感はないのでマットである必要があるので、やっぱりこの中でねマットの質感っていったらこのヌードブロンザーのみになってくるので、そちらがねおすすめできると思うんです。まあ、ただそんなにねコントーアーって言ってもまあなんとなくメリハリがあれば少しぐらい出てくれればいいかなとか、あとはあんまりこのメリハリが出てしまって焦げてしまっても困るっていった方は、逆にねキラキラ感とか少し質感があるもので少し肌を前に出してあげるようなね効果も加えてあげる方が、あんまり焦げて見えたくないっていったものもカモフラージュしてくれるので、こういった質感も選ぶことができると思います。でそういう方であったらこのパレットに入っているね右側の色、このキラキラ感があるような色
そちらを使ってもいいんじゃないかなと思ったりもしますが、もしカネで使いたいといった方がいれば、左側の方がね、赤みとかオレンジみがやっぱり強いので、ナチュラルなね仕上がりを求めている場合であったら、ヌードブロンズライトかゴールデンブロンズライト、一番右のねパレットのみに入っているような色になると思います。あとはコントーバー兼でね使いたいといった場合は、その方のねどのくらいの仕上がりにしたいかによってこの選べるものが変わってくるかと思いますが、まあ、私がね万人に勧めるのであればヌードブロンザーをおすすめするかと思います。こういった一定のね元の蛍光灯の真下とかに来ると細かいラメ感とかもよくわかるんですね。なので色味のね濃さとか色味のトーンとかっていうのはすごくねコントーバーにもね一緒に使えるようないい色なんだけども、質感がねちょっとこういったラメ感が入っているので、コントーバーとして使う場合においては右から2番目のヌードブロンズライト、このねマットのね色味っていうのが個人的にはねおすすめできるかなと思うんですが、自分はどんな風にしたいかっていうのも見つつ、どの色味をね使ったらいいかなっていうのも見ていけるかなと思います。もしコントーバーとブロンザーの違いいまいちわからない方がいらっしゃるしちゃったら、動画を別で出しているのでそちらをご覧になった後にもう一度決めていただければなと思います。もう今結構アワーグラスは本当に日本にも少しずつ浸透し出してきてるんじゃないかなって個人的に感じているんですけど、ただやっぱりそのまだね目的とか役割そこまではね広がってはいないので、アワーグラスといったらもうイコールアンビエントライティングパウダーでもう大人気なんですね。すごく有名で、例えばこれアンビエントライティングパウダーのパレットなんですね。でそれぞれ全部フィニッシングパウダーになってるんです。でフィニッシングパウダーは何かっていうと、メイクをして全部セッティングした後に最後に仕上げとして色のね質感を変えるためにあるものなんですね。だけどそういったものを特に知らないと、じゃあこれハイライトで、でこれセッティングパウダーで、これブロンザーみたいな感じでそんな感じでね例えば自分の中で思うとするじゃないですか。じゃあそれで使おうとした時に、例えば私はオイリー肌で時間が経ってくると油分とかも出てくるし、リキッドをやった後にセッティングしてあげないと余計崩れちゃうから、このセッティングパウダー使おうと思って、これセッティングパウダーじゃないんですよ、ないんだけどこの色とかでねセッティングするともするじゃないですか。でもこれはあくまでフィニッシングパウダーなので、オイルコントロールとかも何も入っていないので、全然そういったものを抑えるっていった役割っていうのはしてくれないんですね。粉は粉なので、それなりに抑える力っていうのは当然あったりするので、だからセッティングパウダーって思ってしまうと、あ全然良くないと思っちゃうかもしれないんですが、そもそもの役割がそういったものではないので、そこを理解した上で応用する分だったら OK だと思います。例えばすごい乾燥肌で、でそれでねあんまりこのセッティングとかすると余計乾燥する、そういった場合だったらこういったものを使うのはありだと思います。なのでその人のね肌によっては、元々の使用はあくまでフィニッシングパウダー、セッティングパウダーではないんだけれども、この人の場合だったら使えるっていったこともあるので、ただそれだけを見て、あこれセッティングパウダーでいけるんだと思うと、本当のセッティングパウダーの人の役割っていうのは良かったりもするので、人によってはそれで十分っていった方もやっぱりいらっしゃるんですね。まあ、なので自分がねどの肌質なのかっていうのを分かった上で推奨される使い方をした方がいいのか、または応用もできちゃったりするのかっていうのはいろいろ楽しめるんじゃないかなとは思いますが、基本的にはアンビエントライティングパウダーっていうのはフィニッシングパウダー、つまりセッティングとか全部終わった上に最後に質感をねふわっと変えてあげるために使う、そういった本来の目的はあるといったことは皆さんにね知っていただければなと思います。じゃあセッティングパウダーとして使いたいんだけど、その場合はどうしたらいいのっていったことがあるかもしれないんですが、それはアワーグラスからちゃんとセッティングパウダーが出ているんです。これもすごくね滑らかな肌な感じになって、中もねゴールドでアワーグラスの H っていうのがあったりするんですよ。それでこのパウダーがね出てくれたりもするんだけど、このセッティングパウダーも全然マットになりすぎたりもしなくて、すごくねアワーグラスの仕上がりに近いような、まあアワーグラスなのでそういった見え方をしてくれるので、私は個人的にすごくこれ気に入ってます。でこれもね直するじゃない、で反対側にして元に戻すと1回分が出てるんですね。だからそういったものをブラシとかに取ってあげて、そしてつけると。で基本的にセッティングする場合っていうのは最初からねこう回してつけてあげると下のファンデーションがちょっとよれちゃったりもするので、なので基本的にはこうね乗せてあげる感じにします。こうブラシをこうねちょっとこう回してあげるようなね、ロールしてあげながらつけてあげたりとか、こうトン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 として、それから払ってあげる、余分なものを払ってあげるような、あんまりね粉っぽくなりたくないって人がいたら、最初に取る量を本当に少しにしてしっかりと払ってあげる、しっかりと払ってあげて最小にしてから、それからこう抑えてあげる
全体をこう押さえてあげる。それすると本当に薄いベールがかかるぐらいな感じでセッティングできているので、それから追加の部分でさっさって払ってあげるような感じにすると落ちにくくもなるし、自然な感じでね、粉っぽくもならないで綺麗に仕上がってくれると思います。これもね、私も昔そういうのもね、あんま知らなくて、もうくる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 つけたりもしたんですよ。だけどやっぱりこの海外のね、メイクアップアーティストの方もこの揃って皆さんも言うんですけど、かなり実際に自分もね、学んだりとかしていくうちに、あ、本当にやっぱり違いが出るなと思って、ただ使うファンデーションがもともと崩れにくかったりとか、本当にツヤ感が好きだからむしろテカテカしたぐらいな感じがいいっていう方はまた別になってくるんですけど、私とかはなるべくもう化粧崩れはしたくないタイプなので、もうむしろ全体的にはね、ある程度抑えたとしても部分的にね、しっかりツヤ感があれば満足できるタイプなので、なのでセッティングもね、基本的にこうブラシとかを使ってこう回してあげるとか、あとは濡れたスポンジでね、取ってあげてやってあげるというのもあるんだけども、まあそれはね、いろんなやり方があるので好きな感じでやってあげてもいいんですが、私は個人的にやっぱりね、アワーグラスのアンビエントライティングのそのシリーズっていうのはすごく特別で、もうそれ以外にはこういった質感なかなかね、同じように出るのはない印象があります。やっぱりアワーグラスの特有のね、そういったテクノロジーが入っているもので、塗ってないのと比べて少し滑らかな感じがほんのりね、特にカメラ越しとかになったりすると少し分かったりするんですよね。私も途中から塗りましたけど、皆さん違いが少しなんとなく分かったりしましたか？多分ね、微妙な違いだと思うんですけど、それに気づくとアワーグラスにはまると思うんです。私ハマったんですけど、ただね、アイシャドウとかはいけてないなと思ったりとか、セファラに前も売ってたんだけど、もうセファラからもなくなっちゃって、アワーグラスの公式サイトではまだ売ってるんだけど、まあ、そんな話をね、ある友人としたんです。でその友人がすごくね、化粧品のね、開発もしたいってことで、でそれをね、売ったりもしたくてね、アメリカの厚生労働省のところとかにも許可を取ったりとか、それで、ね、すごく成分とか詳しい子だったんですが、アメリカ人の女の子の友達で、ね、彼女とね、ちょっとその話をしていた時に、あれはアワーグラスはね、ミネラルアイシャドウだから高いんだよって言ってて、ミネラルアイシャドウみたいな、その観点は私はなかったので、まあ、彼女の見方っていうのは中に入っているものでいいか悪いかっていうのをまず見るので、私とかはいかにブレンドできるかとか、いかに発色がどうかとかね、見る観点がそれぞれ違うんですけど、彼女はあれはミネラルアイシャドウだからだよって、アワーグラスはすごくいいブランドだよって言ってて、そういった観点の方からも愛されるね、アワーグラスだなってすごく感じました。なのでいずれね、このアイシャドウとかも使ってみたいなと思うんだけど、まだ優先順位がちょっと下になってるので、また使った時にはね、いろいろとお話ししたいなと思います。まあ、ただこの代表的なアンビエントライティングパウダーとか、このブロンザーとかチークもね、すごくいいんですけど、そういったものはね、試す価値はちょっとはあるんじゃないかなって感じたりもしています。なかなか日本で直接売っていないので試すことができないと思うんですが、何かしらね、この動画がちょっと参考になればなと思います。ということで、今回はアンビエントライティングブロンザーについてでした。また他の動画でお会いしましょう。バイバイ。